バスケは昔50対50だったよ。どうも皆さんこんにちは、アラビです。今回も動画を撮っているんですけども、新シーズン開幕いたしましたね。ということで、今アリーナだけ建築できるということで、僕なりのね、ダッシュと壁登りでね、できる技っていうのをね、ちょっとおっさんなりにいろいろと何パターンか見つけてきたんで、今後ね、公開でね、建築が帰ってきた時に使える技と思いますんで、皆様にそれをご紹介できればと思います。あくまでも僕のオリジナル技となってますんで、使えるかどうかわかりません。一応最後に実践はつけております。これって強いんじゃねっていう技をね、ちょっとね、一生懸命アリーナで撮ってきましたんで、よろしくお願いします。僕のチャンネルでは日々ためにもならない動画アップしますんで、お気に召された方だけチャンネル登録よろしくお願いします。それではやっていきましょう。レッツゴー。まず最初に皆様にお伝えしたいのは、ダッシュ中は武器も出すこともできません。なのでダッシュ中は本当に敵が周りにいないか確認しながらダッシュしていただければと思います。途中スライディングを挟むことによってね、武器が出すことができますんで、ダッシュして敵さんに近づいて、武器を出して撃つっていうのが一番効果的かと思います。アンチ移動とかね。それではおっさんが考えた壁登りの技をご紹介していきたいと思います。皆様よろしくお願いします。やっていきましょう。正面から来ると思ったでしょう。実は右にずれてるんですね。トリプルエディットの後は何してもかっこいいんだよ。ピースコントロール囲いましたよ。いやいや、降りないんですね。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 よっしゃ、はいぐらいや。降りないんですね。降りんのか降りひんのかどっちやねん。はい、いかがだったでしょうか。僕の使えそうな技はね、今とこ考えつくだけで3つ適当に紹介いたしましたけど、絶対実践使えないかもしれないですね。でも今アリーナちょっとやってね、公開がね、建築できるようになった時に備えてアリーナをやるのも全然いいと思いますんで、このダッシュと壁登りがある環境、ぜひともアリーナで皆さん練習していただきたいと思います。いや、建築できなくてね、ちょっといろいろ賛否両論あると思いますけど、こういうことして遊ぶのもフォートナイトの良さと思いますんで、お友達とね、クリエイティブで遊んでいただければと思います。いつもはこんな感じじゃないんですけども、壁登りを意識して実践の方行きたいと思いますんで、よければ見てくださいませ。やっていきましょう。さあ行くぞ。ほい。1人ダウンです。ほい、ほい、アルクルチー、降りると見せかけて走ってってですよ、上に乗ってくる回っていく。あ、これ戻れる。うまい、パルクール値。もちろん。ナイス。屋根上に二人います。ほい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 。はい。すいません、勝ちにこだわらずパルクールにこだわってしまいました。はい。はい。はい。パルクール。降りるか降りないか、これですよ。うまい。うまい、パルクスマイル。
いった。あーパルクール登っちゃった。はい、パルクール登り。ほい、ほい、降りるふり。ほら、あ、やったやった。怖かったぜナイ。よかったら皆さんパルクール使ってみてね。おまけということで、こちらに新しく追加された新武器があるんですけども、こちらがちょっとアリーナで今後ぶっ壊れそうなんで紹介していきたいと思います。こちらの武器、なんと車につけたりね、自分の前を車線を守るために使うアイテムとは思うんですけども、このようにね、壁をね壊すことができてね、さらにねこの置いてるところに壁を置けなくしてしまうんですよね。まずそもそもこのアイテムを置いたところに壁が張れないとか、ちょっと本当にぶっ壊れと思うんで、なんかどうなんでしょう、今後アリーナとかでね、一人の方がこれ持っていただいて、ちょっとダメージ与えた敵さんがねボックスこもってるとこ、こちらをバーン置いてもらって、3人でブルーとかねサーマシンガンで塗ってもらったら、もう最強のチート技になると思うんでね、ちょっと皆さんもよければねこの武器を使ってアリーナ楽しんでやっていただければと思います。いや皆さん、いかがだったでしょうか。ちょっとネタ系になってしまいましたけども、僕なりに今シーズンの楽しみ方がちょっと皆様にお伝えできれば嬉しいかなと思います。皆様日々高評価コメント本当にありがとうございます。皆様の高評価とコメントなどがもう本当に僕の YouTube の活力になってますんで、シーズン2始まってちょっといろいろ環境が変わると思いますが、今後ともアイワナビーをご贔屓に皆様本当によろしくお願いします。多分ね戦車もだいぶぶっ壊れなんですけどね、この前も UFO とか出てきた時とかもね、最初はあったんですけどな、気づけばなくなったと思いますんで、ちょっと今後のねエピックさんの挑戦に期待して、フォートナイトの皆さんで楽しんでいただければと思います。動画ご視聴誠にありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。またなブラザー、センキュー、ゼゼー。